はい、皆さんこんにちは、メゾンブランシュの加藤です。先日、6月から、始まる、15周年の、山の、メニューを、仕上げるために、岡山県の、真庭市の、山奥の方にまで行ってまいりまして、こちらのの、河原の、石を、いろいろ取ってきました。これが綺麗な石だったので、何気に持ってきたんですけど、地元の方に聞いたら、蛇紋石と蛇紋岩と言いましてですね、その昔もかれこれ何十年も前に、なんですか、こう水を流しながら荒胴で削っていくと、なんか中から綺麗な緑とか青い、色が出てきて、光り輝く石に変わるそうで、その昔これをペンダントにしたりとか、するのがとても流行ったことがあるそうです。こんな石がもう何百年、何千年と前からこう少しずつ水に削られて、こんなのが河原にいっぱいありまして、その近くに、湧き水がありまして、今回の、料理のテーマであるんですけど、本当に少しずつ出る柔らかい、湧き水なんですが、これぞ皆さんに、味わっていただこうと思い、少しずつ現地の方から、送っていただくように、しております。あと岡山県の真庭市というのは、もともと古くから材木の町でして、これヒノキなんですが、こういった木を、たくさん、向こうで調達しまして、一生懸命お店でヤスリをかけたりして削って、これも一つの6月からの、15周年山のメニューの、一つの演出に登場する予定にしております。3ヶ月間、一月ずつ毎回、違うテーマで、お客様に料理を楽しんでいただこうと思っております。ぜひ、ルノブランシュに足を運んでください。